ブッフェドビジュお疲れ様でした。お疲れ様です。太蔵くん、今日は広石セミナーの第1回ということで、ご感想はいかがですか？はい、第1回ということで、ものすごく緊張したんですけども、皆様と一緒に盛り上がることができましたので、楽しいセミナーをすることができました。はい、今回のセミナーの内容はどんな感じだったんですか？はい、広石セミナーということなんですが、色について着目をしてですね、セミナーを行いました。このブランドとブランドのカラーっていうのを組み合わせることによって、その色を見た時にブランドのことを思い出すみたいな効果も実は色にはあって、緑と白でこんな僕ポーズしてると非常口みたいなものもありますけども、まあ、こうやって効果的に実は色っても使われてるんですよ。太陽を夏だと太陽に向かって咲く花ありますよね。何かありますひまわりそうですね、ひまわりによっていうマカロンを実はご用意いたしました。これもものすごくカラフルなので、皆さんに一つずつ選んでいただいて、ジュエリーと一緒に楽しんでいただけたらなと思うんですけど、ゲーム感覚で何かやると思うんですけども、直感で選んでいただけたらと思います。いきますよ、3、2、1、はい、お願いします。おー、みんな結構じゃあ何色を選ばれますね？紫結構これマカロンっていろんな色あったと思うんですけど、紫って結構他の色に比べてはっきりした色だったり、紫って結構いろんな意味合いとかあると思うんですけども、中にはちょっとミステリアスみたいなところもあったりもするのでまさにそのミステリアスな魅力というかね、そういうのがあって無意識に選んだかもしれないですよね。はい、なので今青色選ばれたと思うんですけども、もしかしたら今いい幸せなことがあるのか、今後の幸せの吉兆があるかとかもしれないですバレたと思うので、そういうなんか成功したいとか、なんか誰にも負けないようなそういう心意気があるんじゃないかなと思って、その黒を選んでました。その通りはい、平井翔二ですそうなんです。実はこの色石セミナーをやるにあたってですね、社長から色石王子という名前のともにちょっと振り付けというか決めポーズ、決めゼリフを書いてくださったんですよあなたの心を彩るカラーの貴公子、色石王子です。今までのブッフェドビジューは魔法のトレイがあって、皆様に色石を選んでいただくという形式だったんですが、なぜ今回はセミナーという形で開催したんでしょうか？僕自身ものすごく宝石が好きなんですけども、この宝石を通じてお客様とお話ができたらなと思っていたところ、色石王子という名前をいただいたので、今回セミナーという形で開催させていただきました。色石王子の決めポーズ、すごく大盛り上がりでしたよねはい、これですね。はい、そうです、はいはい、次回のブッフェドビジューは7月の21日、22日、23日なんですが、また内容を新たに皆様に楽しんでいただけるようなセミナーが開催できるように準備していきたいですね。はい、たくさんのご予約をお待ちしております。